どうもこんにちは。ゆっくりしていないさなえと、レイムと、読み上げ役のゆずきゆかりです。今回はなんと、実況者様方とのレッドフラットのマルチ実況となっています。いや、この動画が初投稿なんですけどね。今回参加させていただいたのは、トロロドンさん主催の、世界加速マルチです。国家担当はこちら。参加させていただき本当にありがとうございます。今回プレイする国家はアメリカ、言わずと知れた超大国ですが、この世界のアメリカさんは史実よりひどい状況です。大統領は共和党のアンドリュー・メロン、史実では1920年代の競争の20年代と呼ばれるアメリカ好景気の時の財務長官を歴任した人で、国交黒字化し政府の借金を減らしたことで評価され1929年のハーバート・フーバー政権に交代しても続投しましたが、世界恐慌が起き、対策を求められましたが、彼らは、経済はそのうち回復するっしょ。むしろ負債が一掃されるからよくね。と考え、対策をほとんど行わなかった結果、状況は悪化。メロン自身は民主党議員に脱税などを追及されて辞職。フーバー政権も1932年選挙でフランクリン・ルーズベルトに敗北して、ルーズベルト大統領のニューディール政策が行われるというのが史実の流れですが、この世界では1936年になってもメロンが政権を握っているということは、はい、7年間経済を放棄し続け、対策を全く行いませんでした。その結果、消費財が 105% となっており工場が一切動かせません。これはひどい。それじゃあしばらくは何もできないということかしら？そうですね。しかし、加速し始めたらバフマシマシになっていくので後半の方では最強国家になっていきます。そういえば、今回のマルチの目標は名前通り世界を加速させるということでいいの？そうですね。ただ一つ問題がありまして、アメリカは陣営加盟できないんですよね。なので、ヨーロッパ方面は他の方々に任せて私たちは日英を中心に相手していく予定です。時間を進めて36年の3月になりましたが、日本軍が全然進めてないですね。今回の世界では革命が成功しそうね。と、ここでブラジルで革命発生。ブラジルプレイヤーさんが頑張っているみたいですね。とりあえず義勇軍を送っておこうと思ったけど、敵師団ゼロだから塗り絵でした。陣営加入できない分、義勇軍を送って助けたいですが、なかなか厳しいですね。ブラジル人民共和国はすぐに降伏、アメリカはまた暇になります。1936年4月20日に時報が発生。予想通りこの後革命側が勝利しました。11月になって念願の36年選挙が発生。右下を選ぶことでイデオロギーがテクノクラシーになります。やっと不況から脱することができるのね。いえ、それがそうでもないです。これがこのルート最初の NF です。価格システムの崩壊。古い経済システムの愚かさを人々に示すために、価格システムは完全に破壊され、将来的には、より効率的な通貨の形に置き換えられる。そしてこれが3枚目右の NF です。銀行を崩壊させる。銀行は、理不尽な痛みと苦しみを与えてきた。銀行を救済すれば、庶民の借金や利息はそのままになり、怒りの矛先は我々に向けられるだろう。したがって、銀行は、崩壊から救う必要のある最後の機関である。この NF も含めてとてつもないデバフがかかるのね。特にこの銀行を崩壊させるってやつは政治力マイナス1000と安定度マイナス50%って国家崩壊レベルのデバフだと思うわ。これが理由でアメリカにエンジンがかかり始めるのはもう少し先になります。NF が進むまでやることがないので、スペイン内戦に義勇軍を送っています。軍需がフル稼働になればレンドリースして貢献できるけど、まだまだかかりそうね。と、ここで自分のことをエジプト王朝だと思っている一般フィンランドとスウェーデンが戦争を開始。義勇軍を送るチャンスね。まあ、2個師団しか送れないんですけどね。義勇軍はたどり着きましたが、案の定補給が死んでいますね。まあ待っていても補給は改善しないだろうからこちらの重速都市機統制が切れる前にゴリ押しで港を取りに行くしかないわね。航空優勢は取れそうだと思っていましたが、フィンランド北部に飛行場がないので航空機を飛ばせませんね。仕方ないので、敵制空下ですが構成させましたが案外いけそうですね。味方にブラジルの師団もいるわね。敵軍が対応する前に一気に港を取りに行きましょう。失敗しました。やっぱり消耗した師団で敵軍の突破は難しいみたいね。そんなことをしていた間にフィンランド騎兵が包囲を完成させたと思ったらすぐに分断されてしまいました。それから少しして、目を離した隙に包囲に成功していました。とりあえず港を取りに行くことが最優先ね。港が取れたのであとは塗り絵するだけですね。
ようやくスウェーデンが降伏しました。講和会議の結果、スウェーデンは傀儡化されました。こうやって私たちも手伝いながら全世界を加速するのね。さて、ここで問題が発生しました。何があったの？それがですね、なんとドイツがフランスに正当化しています。それって結構まずいんじゃ。まだ非現実国に慣れていないので今戦争になるとかなり厳しいと思います。まあ多分はったりで戦線はしてこないでしょ。とりあえず義勇軍とレンドリースをして援軍は他の国に任せるしかないですね。私たちが直接介入できないのがむずがゆいわ。レンドリースを送って、あとは義勇軍の到着待ちです。前線を見る感じかなり劣勢ね。とりあえずどう考えてもアメリカの義勇軍より役に立つ他国の遠征軍がいち早く到着するのを待つばかりですね。うちの国まだ工場動いてないから、軍需工場を増やせないし軍の規模も拡大できないのよね。あともう少しでデバフ解除できるので、それまでの辛抱ですね。アメリカ義勇軍が到着したので前線に張り付けたのですが、増援を送り続けないと突破されそうです。これ以上攻められると人が危険なので頑張って耐えてほしいわね。このタイミングで、ラストボールを直すという国家方針を達成し、デバフ解除されることで、工場が動き始めます。これで軍需大量に作って大量レンドリースができるわね。しばらくすると、ドイツは全く攻勢を仕掛けてこなくなりました。ドイツ戦が終わった後は、私たちも戦争準備をしなくちゃね。1939年になって、ドイツ戦線は元の国境近くまで押し戻せてきました。そして、1ヶ月後には突出部を作ることに成功。ドイツ戦線はフランス陣営の勝利で確実ね。半月後にはオランダ方面軍と合流することに成功。同時に取り残された敵師団を包囲しました。だいぶドイツの戦力は削れたようね。さあベルリンに向かって進軍です。工場もかなり稼働してきました。この国はえげつないほど研究が進む7枠ので、後半ではおそらく負ける要素のないまさしく最強国家です。師団も徴兵してるからいつでも戦争できるわよ。とりあえず中核化できるメキシコとカナダはイギリスも相手しないといけないので後にするとして最初はどこを攻めようかしら。そうですね、NF に従ってまずは中米とカリブ海を制圧しましょう。1939年5月にはもうドイツは虫の息になっており、6月4日に降伏しました。講和会議の結果、ドイツは南北に分割されました。さて、これからやることは、欧州を加速させるのをお手伝いすることと、北米、最終的には日英を加速させることです。ここからがアメリカの本部隊ね。まずは、国家方針でグアテマラとニカラグアを併合、そしてすぐにコスタリカとホンジュラスを武力併合します。無事にコスタリカと、ホンジュラスを併合できました。これにより国境が綺麗になりました。さらにキューバに侵攻。首都に上陸させ、片手間にサイゴンを攻めます。なんでこのタイミングでサイゴンを攻める必要があったの？使命感ですね。負ける未来しか見えないんですけど。サイゴンに上陸中にパナマが降伏。傀儡化しました。上陸した師団で港を取り、北部へ進撃します。増援は準備しているの？本土から今輸送中の部隊がいるのと、北部にも上陸します。増援が来るまで今上陸した師団たちで耐えてもらいます。少し目を離した隙に大変なことになってました。全師団が分断されてるじゃない。山脈で前線が切れて敵師団が漏れ出したみたいですね。増援が来るまで大和魂で耐えてもらいます。アメリカ兵に大和魂を強要するんじゃない。北部の上陸に成功、南部もなんとか補給が繋がりそうです。上陸した後になんで目を離すんですかね。さすがに次はそんなことしませんよ。多分かい。かなり時間がかかってしまいましたが最後が降伏。傀儡化しました。欧州の方も、大方の国が加速し、残りはロシアのみとなっていますね。と、ここでロシアが降伏。ロシアが加速したことで残りは日英となったので、戦争準備をしていたのですが、撮影時間が長くなったためここで終了ということになりました。日英を倒せなかったのは残念だけれども、とても楽しいマルチでした。概要欄に別視点の動画が貼ってありますので、そちらもぜひご覧ください。次回の動画があればまた会いましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。